この日は朝からヨガをしてパソコンを入れて、今はひみおさんの YouTube で見た辛ラーメンを作ってます。麺を茹でてたっぷりの油で目玉焼きを作って、熱した油を火薬にかけます。ガーリックも入れてます。で、これを麺にあえて好きな具材、私は高菜を乗せました。この日は天気が良かったので、あとルンピニ公園でイベントがあるとのことだったので、歩いて向かってます。最近の阿蘇はちょっと治安が悪いので早歩きをしています。ここは違う公園につながる、走ることとかができる道です。タイでよく見るトカゲもいました。この通りの下が結構ローカルなんですよね。まっすぐ歩いていくとルンピニに着きます。あ、なんか誰かに飼われてる、このローカルの人が飼ってるワンちゃんが一人で歩いてました。ここはちょっとこのローカルの人が開いている飲み物屋さんらしいです。ルンピニ公園に着きました。今回のイベントは全然英語での表記がなかったです。やっぱりタイの人が多かったですね。地方の特産品の出店がたくさん出ていました。で、スーパーも回ってタニアをちょっと強み、でまた
セントラルワールドに行ってお腹が空いたのでご飯を食べました。でセントラルワールドはこのお医者を見に来ました。本当に可愛いです。で帰りました。